こんにちは、ドラマのコウです。あさってからウォームというアーティストの東南アジアツアーでマレーシアとシンガポールで合計4公演ライブをします。そこで今日は僕がいつもツアーに持って行っている荷物を紹介していきたいと思います。僕が持ってっているのは大きく分けてスーツケース、ショルダーバッグ、楽器の3つに分かれます。今回は、預け入れ荷物が20キロついているフライトで行くので、楽器はスネアドラムとシンバルを持っていきます。スネアドラムはハードケースで、こういうゲーターのプロテクターケースというハードケースですね。今回ウォームの音楽が結構、まあ名前もそうなんですけど、あったかいウォームな音楽で、ソフトでちょっとフォークっぽいポップスで歌物の音楽なので、あったかいな、音像の楽器を使いたいなと思って、今回はラディックのアクロライトの5インチを持っていきます。これにエヴァンスのゼネラドライっていうヘッドを貼っていて、もともとリングミュートがついてるヘッドなんで、すごいあったかくてウォームな音になります。ここにですね、ハンドケース、まあ頑丈なんですけど、ちょっとやっぱ、預け入れで投げられたりするんでね、ちょっと不安なんで、こう替えのヘッドを箱に入ったままにして、こうサンドイッチする感じで、こっち側にも入れて蓋するようにしてます。車移動だけの時とかだったらこんなここまでしないんですけど、フライトだとちょっと不安なんで、これこうやってね、中で動きが少なくなるんで、まあダメージ減るかなと思ってこういう風にしてます。あとまあスペアがあるのはいいことですよね。ヘッド破れちゃったりした時にすぐ替えが手に入らない時もあるんで、いつもスネアのヘッドは表も裏も持ち歩くようにしています。で、続いてシンバルですね。シンバルはこういうソフトケースを使っています。やっぱハードケースの方が安心ではあるんですけど、ハードケースこうネジで開けたりとか、まあ重かったりとか、結構取り回しが悪いことが多いんで、僕はこのリュックになってショエルハードあのソフトケースのシンバルケースをいつも使ってます。こうガバッと開いて隠しもしやすいし、こういうケースでいつもフライト何回も何十回もかな経験してるんですけど、特に割れたりとかしたこともないんで、僕はそんなにめちゃめちゃ薄いシンバル使うわけじゃないんで、それもあるとは思うんですけど、なんで結構信頼して使ってますね。でソフトケースの中でもこうパッドが結構頑丈なものを選んだ方がいいかもですね。ここにもしっかり入ってるんで、これはいいケースですね。今回はウォームのツアーで1枚のシンバルでクラッシュとライドを兼用しようと思ってるんで、大きいシンバルはこの20インチの A ジルジャンのミディアムシンクラッシュですね。こいつとハイハットが、はい、ハイハットは14インチの K ジルジャンライトハットですね。このペアを持っていきます。で本当はいっぱい入るシンバルケースなんで、まだスペースがあるんで、僕はここにスティックケースも包んじゃってます。これ弾の筒状の一番安いスティックケースですね。これ昔から使ってて、何回もこの破れちゃったりするんですけど、でも安いんで何回も買い替えて使ってます。あのもっといっぱいハードな現場だったら、もうちょっと大きいスティックケース持っていくことがあるんですけど、こういうサクッと4本だけみたいなライブの時は、もうこうスティックパーンと入れて、このままシンバルケースにポイッと放り込んでいっちゃいます。あとですね、僕結構いつも持ってってるのがリングミュートですね。大体のライブハウスに置いてあるタムとフロアと、あとスネアにも使えるようなサイズのものを、これいつも持ち歩いてて、このミュート結構タムがボーンってなっちゃう時あるんで、それの時にこう取って置いてあげると、それだけで収まったりして結構便利なんで、その転換とかあんま時間取れない時もあるので便利なんで、あと軽いし、そのシンバルケースにスッと入るんで、いつも僕は持ち歩いてます。はい、続いてスーツケースを紹介していきます。僕はスーツケースは機内持ち込みサイズのものを使っています。こうちっちゃくてこう持ち歩けるサイズですね。でこれはアメリカンツーリスターっていうメーカーの、なんだっけ、アップライトっていうモデルで、重さが2キロですごい軽いので、これを選んで使っています。
じゃあ中身を紹介していきます。まずはキックペダルですね。バストラムを打つペダルです。これは DW の5000というシリーズでシングルチェーンのモデルを使っています。これのいいところはここをね、ソルトしてヒーターを外すとこんなちっちゃくなるんですよ。これでこのシューズケース、ナイキのものなんですけど、このシューズケースに入れるとすごいコンパクトになるんですよね。これだけになるんで、リュックしたのめちゃめちゃ小さいんで、これをスーツケースにポンと入れてます。でこのままペダルはビーターがフェルトとプラスチックの 2way のビーターで、なんで会場のバストラムに合わせて音色を変え、こっちがいいなっていう感じで変えれるので結構便利です。僕はヘビめなロックの音楽とかだといつもは、アイアンコブラ、タマのアイアンコブラっていうペダルを使っていて、重めのヘビーなペダルが好きなんですけど、今回のツアーとかもそうなんですけど、ライトめな音楽をやるときは、このペダルだと軽いし、ちっちゃくなるし、持ち込みも便利なんで、こういうペダルを使っています。続いて、機材ケースですね。これはゲーターの G ミキサーバッグ0608というモデルです。この横が8インチ、縦が6インチでちっちゃいケースなんですけど、これに何が入ってるかっていうと、今回のツアーでは曲のテンポ出しにクリックを使って僕が1,2,3,4ってカウントするんですけど、テンポ感ってその時の心拍数とか、まあテンションとか、まあ酔っ払ってたりもあるかもしれないですけどとか、そういうのによって結構なんか左右されることがあって、その時にこうメトロノームがあるといつも同じテンポで刻めるので安心で、このメトロノームのいいところは普通にこうずっと鳴らすこともできるんですけど、ここにですね、モードってボタンを押すと、ステージモードっていうのがついてて、これが、1,2,3,4って勝手に止まってくれるんですよ。っていうモードがあって、なんでテンポ出しだけ正確にやって、あとはまあバンドでやるんで、その場のノリで合わせてやるっていう風にできるんで、テンポ出しだけは正確にっていう風に使い方ができるんで、すごく良くて、ドラマの人もし見ていたらこれおすすめですね。でですね、このメトロノームのいいところ他にもいろいろあって、リモートっていうところに TRS のケーブル、このステレオのケーブルですね、ニシンの、これをつないで、このフットスイッチつなぐと、フットスイッチでスタートストップと、このページめくりもできるんですよ。これがすごい便利で、他のバンドでも結構使ってます。なんでおすすめです。これは電池でも、9V の電池でも動くし、こう、9V の電源でも動くんで、これも持っていってます。で、イヤホンですね。僕は、このメトロノームを聞くときに使うイヤホンは、ゼンハイザーの IE100 Pro っていうものを使っていて、これに、フィットイヤーのクリップをつけています。これをね、ここにつけると、もうずれないんで、このフィットイヤーのクリップはすごい強力で、なんでおすすめです。ここからもね、この取れないようになってるんでね。で、このイヤホンはタイで買ったナラヤっていうブランドのゾウさんのケースに入れています。ぴったりなんで、ここに入れてます。で、さっきのイヤモニを、こうステレオミニのね、延長ケーブルも持って行ってて、これで伸ばして引っかかんないようになるんで、これ伸ばして使ってるんですけど、このね、メス側ですね。このメス側に、この結束バンドでカラビナをつけていて、これをですね、このベルトのループにこうはめておくと、もうここから動かないんで、これすごいおすすめですね。これは前、PA の人に教えてもらったんですけど、イヤモニ使う現場があって、その時に、こうするとずれないから、踏んだり、結構このケーブルが下に垂れてたら、踏んじゃって、たりとかするんですよね。それで抜けちゃうとか、あとずれて、ね、イヤモニ取れちゃうとか、そういう結構トラブルあると思うんですけど、そういうのがすごい減るんで、で襟にはクリップ、ベルトにはカラビナってつけておくと、もうずれないんですね。なんでこれはもうトラブル僕は起きたことないんでおすすめです。さっきのケーブル類とこのイヤホンもまとめて、100均で買ったサンリオのポーチに入れてます。他には、曲で使うんで、こう
あると便利なエッグシェイカーですね。これ色良くないですか？似合ってますよね。と、これおすすめで、この LP のサウンドエンハンサーってシリーズのジングルってモデルなんですけど、これ、ここに磁石がついてて、あのスネアとか、まあ、太鼓のリムにこう、キュッと止められて、そうするとスネア叩くためにこの、タンバリンみたいなエフェクトがかかるんですよ。これ、すごい良くて、今回使おうかなと思って、一応、あんまり使ってないんですけど、今回持ってってみて、向こうでリハーサルして、メンバーも気に入れば使おうかなと思って、一応持ってってます。はい、あとはハイハットのクラッチですね。これはジブラルタルのクイックリリースクラッチってもので、結構この開け閉めめんどいじゃないですか、ハイハットクラッチって。これは、ここ、引っ張るだけで取れるんですよ。で、つけるときは、ここのくぼみを押して、つけるだけで、ワンタッチでつけれるんで、これは持っといた方がいいです。あとは、レモとか、パールとかでも似たようなものあるんですけど、まあ、どれもいいと思います。ドラマーの皆さん、ハヤトクラッチのトラブルは多いんで、自分の持っとくといいですよ。おすすめです。これが全部このポッケに収まります。で、外側にももう一個ポケットがあって、ここには、エヴァンスのジェルミュートですね。アルトベニザジェルミュートと、イヤホンの、まあ、このイヤホンのスポンジ先っぽだったり、イヤホンとライトニングケーブル変換のとか、その消耗品系が入ってます。はい、機材ケースでした。続いてガジェットポーチを紹介します。充電器とか、モバイルバッテリーとかをこういうポーチに入れていて、充電器はですねこれを使っていて、タイプ C が2つとタイプ A が1つ出て、この上の方はパソコンも充電できるので、これ1個でコンパクトになるんで使ってます。あとは変換器ですね。これは、これ1つでこう、まあ、これ日本とアメリカのですね。こうするとこれどこだっけ、オーストラリアかなとかなんだったり、これが確かシンガポール、マレーシア、こういう感じだった気がするですね。これだったり、あとこの丸い棒2本のところとか、もう何でも対応できるんで、これ1個あると便利です。開発する人はこのこれ自体にタイプ C とタイプ A も付いてるんで、すごい便利なんでおすすめです。あとでっかいモバイルバッテリーですね。こいつ自体からパソコンも充電できるんですよ。なんで移動中とかもパソコン使えたり、電池なくならずに使えるんで、これも持ち歩いてます。続いて着替えですね。こういう入れ物に入れてます。着替えは、まあ、短い 2,3 日のツアーだったらその日数分持っていくんですけど、今回はライブは4本で、滞在が合計1週間なんで 4,5 日分くらいの、T シャツと下着と持って行ってて、それより長いツアーで3週間4週間でなっても、僕は大体その 4,5 日ぐらいしか持っていかなくて、っていうのはやっぱかさばる、一番かさばるのは服なんで、っていうのと、あと好きなバンドと出会って T シャツ買っちゃうんで、それも増えるっていうのもあるんですけど、何よりやっぱ道中で途中で洗濯したりとか、することもあるんで、あんま持っていかないようにしてます。4、5日分でこういうくらいのサイズにしてます。ズボンはいつも履いてるジーパンが1本と、短パンを1本いつも持って歩いてます。それとあと宿でリラックスするように、こうタイパンツですね。これタイで買ったやつ、これを持ち歩いてます。軽くて、こうめっちゃ小さくなるんで、いつも持ってます。あといつも持っていてるのはレインジャケットですね。傘をさすのが嫌いなのと、あと荷物持ってることが多いんで、レインジャケットいつも持ち歩いてて、こうくるくる丸めてちっちゃくなるんで。あとは東南アジアとかもそうなんですけど、結構暑い国だとなんか冷房を強くするのがサービスって感じらしいんですよ。それでなんかバスだったりとか電車だったり、移動がとにかくめっちゃ寒いこと多くて、それで防寒着代わりにも使ってます。続いてこのメッシュポーチですね。これはこう開けるとこ2個あって、大きい方にはこのヒゲ剃りですね。これちっちゃいし、タイプ C で充電できるんで、充電器別に持っていかなくていいんで、それが最高です。と、歯ブラシと歯磨き粉ってぐらいですね。でちっちゃい方のポケットにはコンタクトと絆創膏とかが入ってます。スーツケースの中身はこういう感じです。続いてショルダーバッグですね。これはモンベルのもので、ツアー中、ずっと大事なものを入れて肩から
かけてるもので、この中には、まあ、水筒ですね。これは 500ml のもので、結構空港とかでも水入れるとことかあったりするんで、それでいつも汲んで飲んでます。あとはフィルムカメラ、これは思い出用ですね。あとエコバッグがあって、これはちっちゃくまとまるんで、これニューヨークで買ったやつなんですけど、ちょっと見てほしいんですけど、このまあナイスな柄じゃないですか。ひずめなんですよね、アンゲレイツ柄なんですよ。最高っすよね、このこのジェシカ・ウィリアムズさん、ありがとうございます。もうめっちゃ最高のデザインで、これいつも持ち歩いてます。旅中で荷物増えたりした時にね、あの便利なんで持ち歩いてます。あとはモバイルバッテリーですね。ちっちゃい方のモバイルバッテリー持ち歩いてて、充電ケーブルはモバイルバッテリーの出口がタイプ C なんで持ち歩いてるんですけど、このタイプ A のね充電器、これもいつも入れていて、っていうのは、飛行機だったりバスだったり、まあ、充電器充電できるよってポートがあるときあるんですけど、タイプ C のやつ入らないんで、タイプ A のやつを持ち歩いてると結構便利です。あとは何より大事なパスポートですね。もうこれとスマートフォンあれば基本大丈夫です。なんか忘れたりしてもなんとかなるんで、そんな感じで、旅してます。今回は1週間のツアーなんで、このポーチ1個で行くんですけど、この前のアメリカが3週間だったんで、そういう時とかは、ちっちゃめのリュックも持って行って、あのスーツケース毎日開けるの結構大変なんで、行動用のリュックにしてって感じでたんですけど、今回はこれ1個で行こうと思います。はい、僕のいつものツアーの荷物を紹介してみました。日数だったり、まあ、音楽のジャンルだったりによって持ってくる楽器だったりちょっと変わったりとかはするんですけど、だいたいいつも持っていってるのはこういう感じで、スーツケースとショルダーバッグとか楽器って感じで持っていってます。この動画が、皆さんの今後のツアーに役立ったら嬉しいと思ってます。ではこの後、空港に行ってマレーシアで3本、シンガポールで1本ライブをやって、その様子もね動画に収めて Vlog みたいにしようかなと思ってるので、それもぜひ見てください。ではまた、次の動画かライブ会場か、お会いしましょう。ありがとうございました。